こんにちは、みじゅりーです。今日はこんな刺繍糸で編むお花のモチーフの編み方をリクエストいただいていたので、お花モチーフ編んでいきます。で、このモチーフは私時間がある時に編みためていて、こんな風にねつなげたらコースターとかマルチマットにもなるので、あとお洋服の DIY に使ったり、ちょっと小物を作った時に物足りないなっていう時のワンポイントになったりとかするので、すごく気に入ってるモチーフです。よかったら編んでみてください。では早速行ってみましょう。はい。じゃあちょっと分かりやすいように、ちょっと太めの並太かなの、毛糸で編んでいきます。指にぐるぐる糸を巻きつけて、輪で作り目で細編みを12個作っていきます。はい、ここから細編みで12目編みます。7、8、9、10、11、12。はい。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、12目編めました。そしたら、この輪を縮めていきます。この糸端をちょっと引っ張ってみて、引っ張るときはここを押さえながら、この根元のらへんを押さえながら引っ張ると引っ張りやすいです。引っ張ってみて、ちょっと引っ張ってみて、この2本のうちのどっちが動くかを見てます。引っ張って内側のこっちの糸が動きました。縮んでいきましたね。なのでこの縮んだ方の糸を今度は引っ張ってぎゅっと引っ張ります。するとこっちもう一本の糸が縮んで輪がこんな風に縮まります。そしたらもう一回この糸端を引っ張って残った糸を縮める。するとこういう風に丸ができます。細編み12目編んだので、次の段に行きたいんですけど、次の段で糸の色を変えたいので、ここでもう糸を変えていきます。この最後の糸が通っているここ分かりますか？ここに針を入れて、で次の色を出して糸を引っ掛けて引き抜きます。はい、今こんな感じでループが2つできている状態になります。で、最初の目1目目の細編みの頭に引き抜きます。糸を変えるときは引き抜く前に糸を変えるっていうのが、ポイントです。でこのループどうするかっていうと、このさっき使っていた方の糸玉につながっている方の糸を引っ張ると何もなかったように
糸かえができました。はい。でもこの糸は使わないので、こっち1段目編んだ糸10センチぐらい残して切っておきます。はい、ここから2段目いきます。鎖編み1目で立ち上がって、同じ目、この今引き抜いたところのここ、根元のここに細編みを1回編みます。で、鎖編みを1回編みます。次の細編みの頭にまた細編み、鎖編み、次の目に細編み、鎖編み、2段目は細編みと鎖編みを1回ずつ交互に入れていきます。全部で12回やりますね。はい、細編みと鎖編みを12回編んできました。で、最初のここが1段目の引き抜いたところで、その次が立ち上がりの鎖目で、ここが最初の細編みの頭になります。このね、ここ見えるかな、ここにここが最初難しいと思うけど、こう引き抜き鎖編みで、最初の1個目の細編みの頭、ここに針を入れて引き抜き編みをして、もう一回鎖編んで、で糸を切って2段目終わります。糸がいっぱいあってちょっと分かりづらい人はもうこの時点で糸を始末しちゃった方が分かりやすいかもしれないです。はい、2段目できました。3段目いきます。3段目はこっち側からいきます。なんでこっち側かっていうと、これ後で糸始末するときにできるだけ糸の重なりを少なくしたいので、私はこっちから行きますが、別にどっから行っても大丈夫です。この2段目の細編み鎖編み細編み鎖編みって編んでたと思うけど、この鎖編みの間にできたスペースに針を入れます。ここね、はい、ここに針を入れます。3段目糸を引っ掛けてきて、鎖編み3目、鎖編み3目が長編み1目の代わりになります。で、糸をかけて同じスペース、鎖編みの、今鎖編みを3目編んだ同じスペースに長編みをあと3回編みます。1回、2回、3回、はい、3回編めたら一旦ループからかぎ針を外して、このループちょっと大きめにしとくと抜けにくくなるので、長編み1個2個3個、4つ目が鎖編みで長編みの代わりに編んだ目になりますね。鎖編み3目の3目目
に針を入れて、でさっきのループを針に戻して、でこのループを引っ掛けて引き抜きます。こういう感じ。ギュッと糸を引っ張って縮めて、こういう感じで立体的な花びらが1枚編めました。で鎖編みを2回編みます。同じことを次の目にもしていきます。糸を引っ掛けて、次の目、この鎖、細編みと細編みの間の鎖編みを編んだところのスペース、ここに長編みを4回入れます。1回、2回、3回、4回。はい。で同じことをします。ループをかぎ針から外して、1つ目の長編みの頭、ここに針を入れて、ループを針に戻して、このループを引っ掛けながら引き抜く。でギュッとすぼめる。ね、花びら2枚目できましたよ。これを12回続ける。鎖編み2回編んで、次のスペースにまた長編み4回。こうやってお花を作っていきます。このお花すごい好きなんですよね。私かわいいですよね。これぷっくりしてて、そうなんで欲しい、だからみんな。はい、ギュッとして鎖編みを2回。2、3、4、1目目に針を入れて、糸を引っ掛けてきて、ギュッとして鎖編みを2回。はい、こんな感じでぐるっと12枚花びらを作っていきます。はい、こっち側まで来ました。でここがちょっと分かりづらいと思うので一緒にやっていきます。この引き抜きをした手前、ここに鎖編み編んだところがあるので、ここは普通に、長編みを4回入れます。3、4入れて、引き抜いて鎖編み2回で、次どうするかっていうと、この引き抜きを編み入れたここの目は飛ばして、その次の鎖編みのスペースに花びらを編んでいきます。ここに間違って入れないで、こっち3、4、5、6、7、こっちね、こっちの鎖編みのスペースに長編みを4回入れます。花びら12枚できればいいので、12枚できるように数えながら
やれば大丈夫です。はい。で、最後までいきますね。はい、12枚目の花びらが編めました。そしたら鎖編みを2回編んで、最初の1枚目の花びらのこの引き抜き編みをしたここに針を入れて引き抜く、つなげます。鎖編み1回編んで糸を切ります。はい、毎段色を変えるとこんな風にね、糸がいっぱい出てきて、糸始末は大変ですけどね、全部同じ色で編んでも可愛いし、こうやって3段色を変えても可愛くなります。でこれ糸始末をして糸をカットしちゃいます。はい、針で糸始末したので余分な糸を切ります。一緒に編みくるみができる人は編みくるむとこれねちょっとでも楽なので編みくるみながらやってください。こういう感じでお花が編めました。今回この見本で編んだのが柔らかラム、だるまさんの柔らかラムを使って、ごぼう針で編むとだいたい5センチ、5.5 ぐらい、5センチから 5.5 センチぐらいの直径になります。刺繍糸で編むと3.5 センチぐらいだったかな。これ刺繍糸で05のかぎ針で編むと 3.5 センチぐらい。大きいの、太い糸で編むとこれくらいになります。ね、質感でも全然違うし、糸の太さとかでもこんだけイメージが変わるので、ぜひ編んでみてください。ちなみになんですけど、色合わせが難しいっていうご質問をよくいただくので、私なりのその色の合わせ方で気をつけていることとかをちょっとシェアしたいと思います。すごく簡単に言うと、色のトーンを合わせると合わせやすいです。で、色のトーンって何かっていうと、色ってね、すごい赤とか青とかそういう単純なざっくりしたものだけじゃなくて、明るさと彩度っていうのがこの一つの色を構成しているんですね。で、その明るさと彩度っていうのは鮮やかさの調子が一緒のものっていうのは同じトーンに分けられて、でそういう同じトーンのもの同士を合わせるとまとまりがある配色になったりします。なんとなくね、こっちのグループとこっちのグループと違いがあるのは分かりますかね。なんかこっちはこうちょっとスモーキーで穏やかな、優しい感じの色合いになってて、こっちは私がよく使うもう原色に近いパキッとしたはっきりした色合いの刺繍糸ですね。でこういうもの同士を合わせると合わせやすいっていうことです。でこっちは割とこっち側の色を多めに使っています。特にこの一番目につく大きい花びらのところにはこういう系統のものを使っているもの同士を合わせるようにしていて、こっちはこっち側の割とくすみ系とかね、韓国系とかいうのかな、今だったらそういう感じの色同士を合わせるようにすると
なんかこうちょっとまとまりがある。ここにね、例えばこの原色のパキッとした色を持ってくるとちょっと違和感出たりするんですよね。そうだからこのベース、縁を編んだ糸もこっちのパキッとした色にはもうちょっとパキッとした白とかを合わせても合うし、でこっちはくすみカラーだったのでグレイッシュなんだったっけな、ダークグレーだったかなちょっとグレーを合わせてみたっていう感じです。色の話はいろいろしたいんだけど、私結構感覚、色の勉強もしたんだけど感覚で選んでることが多くて、ちゃんとこう説明が苦手っていうかできないので、一緒に色を勉強してて、今カラーコーディネーターのスクールをやっている友達がいるので、その子に協力してもらいながら、今後色の組み合わせの方法とかもYouTube でご紹介ねできたらいいなっていうふうには思ってます。ちょっと今日は簡単にこんな感じでやってますっていうのをご紹介させていただきました。